アカーナスタは那須川天心文句なし3対0の判定勝利を収めました。今日会場に武尊選手来てくれて本当にありがとうございます。まあ本当まだ何も決まってないんですけど、一緒に格闘技を盛り上げましょう。何かしらの意思表示というか、はい、僕の気持ちを伝えたくて、今日はライジンの会場にお邪魔させてもらいました。やっぱりこのカードをやらないと、僕はもう格闘家人生だけじゃなくて人生を後悔すると思うんで、それをやるんだったら東京ドームしかないです、ね、ドーム抑えろでも本当まだ何も決まってないんで分かんないですけど、まあなんだろう、気持ちはまあ変わってないですね。試合に来てくれて、今までそういうことが一回もなかったじゃないですか。まあ、それがちょっとでもこう近づいたっていうことがまず本当大きな一歩、待たせましたねみたいな国内さんで、よしです見ました見ます。ほぼ諦めかけてましたよね。こちらから常にいろんな形でラブコールは送ったし、5年間やっぱりライジンが踏ん張り続けたことによって起こせたことなのかなって気もするけどね。稀に見る本当に純粋ないいやつ、タゲルは新生 K-1 という、やっぱり自分がこれは作ってきたもんだし、そこを飛び出して工事地区に、それはファンとか K-1 で戦ってる選手たちに対しての裏切りもなるし、やっぱりみんなからずっと逃げてる逃げてるってバッシングが、俺は逃げてるわけじゃないよっていうのを見せたいんだろうし、お互いの気持ちは分かってるし、だから特に何も言うことはないですけど、リングで向かい合うのが楽しみだなって。このチャンネルがいいと思った方は高評価とチャンネル登録お願いします。